はいどうもなぎです。というわけで今回の動画はタイトルにもある通り攻撃力で回復量が変わるキャラクターナナとかジンの攻撃力依存、こちらについて検証していきたいと思います。この攻撃力っていうのが純粋な攻撃力を参照しているのか、それとも物理ダメージアップなども含めた敵に与えるダメージによって回復量が変わるのか、皆さんはどっちだと思いますか？ちなみに僕の最初の予想は通常攻撃が敵に与えるダメージ、こちらが回復量に比例すると予想しました。まあ、今回の動画を最後まで見ていただければ、ジンとかナナでどういった装備を持たせるのが一番コスパよく回復量を増やしながら攻撃力も上げていけるのかということがわかると思います。この動画の全体的な流れとしては、1つ目結論、2つ目物理ダメージアップの検証、3つ目通常攻撃ダメージアップの検証、4つ目検証結果を踏まえた上でのおすすめの武器と生物という流れでやっていきたいと思います。それではまず早速結論から言っていくんですが、検証結果としては攻撃力依存の回復量は純粋な攻撃力の値で回復量が決まるという結果になりました。まず一つ目の検証結果の物理ダメージで回復量が変わるかどうかですが、今回は生物の物理ダメージバフ、こちらの生物を7に持たせて検証してみました。それでは実際に物理ダメージバフが乗っていない状態での回復量と乗っている状態での回復量、こちらを比較してみましょう。まずは物理ダメージバフが乗っていない状態、こちらが攻撃力が1427、物理ダメージバフが 0% になります。この状態の回復量がフレイの元素スキルで回復値2453という結果になりました。で、通常攻撃1段目で与えるダメージが486ですね。このヒルチャーリーに与えるダメージが486でした。続いて物理ダメージバフが乗っている状態、こちらが攻撃力1429、そして物理ダメージバフが 58.3% です。そして元素スキルの回復量としては1回が2455ということで、先ほどとほとんど変わりませんでしたね。そして通常攻撃一撃目で敵に与えるダメージとしては697ということで、通常攻撃のダメージは大きく伸びていたんですが、回復量がほとんど変わらないという結果になりました。この検証から物理ダメージアップでは回復量に影響は出ないということがわかります。さすがにね、回復量に含まれないとは思ってはいたんですが、物理ダメージバフならワンチャン回復が上がる可能性もあるのかなと思ったので、ね、少しね残念です。では続いての検証は通常攻撃アップ、こちらが攻撃依存の回復量に含まれるのかどうかについて検証していきましょう。これはね、物理ダメージバフが含まれなかったのでさすがにねないとは思ったんですが、一応検証してみました。通常攻撃アップと、一応攻撃ってね名前に入ってますからね、きっと可能性はあると思います。ありませんでした。検証結果としては予想通り物理ダメージバフと同じで、通常攻撃アップは攻撃力依存の回復量には含まれないという結果になりました。それではね、こちらも実際に検証を見ていきましょう。今回検証したやり方としては、検討シリーズの4セット効果、通常攻撃のダメージ 35% アップがある場合とない場合で比較していきます。まずは通常攻撃 35% アップがある場合、攻撃力が1671、そして元素スキルの回復量としては1回あたりの回復量が2731と、そして通常攻撃一撃あたりの攻撃としては569ですね。一発当てで569のダメージになってます。そして続いては4セット効果の通常攻撃アップがない場合、こちらが攻撃力が1651、そして回復量としてはこちらが2708ということで、こちらもねほとんど回復量には影響がありませんでした。そしてヒルチャールに与える一発当たりのダメージとしては419ということで、こちら大幅に攻撃力が下がりましたね。こちらもねサブ効果で少しだけ攻撃力が違ったものの、セット効果があってもなくても回復量はほとんど一緒という結果になりました。この検証で通常攻撃アップの効果では回復量は増えないということが分かったと思います。やっぱりね、今回の2つの検証からも攻撃力依存系の効果は純粋な攻撃力のステータスを参照して回復量が上昇するみたいですね。つまりいくら物理ダメージを上げようが通常攻撃のダメージを上げようが回復量には関係ないので、そこにね生物や武器の能力を使うのはもったいないですよね。焼肉食べ放題に行ってサラダしか頼まないぐらいもったいないです。と言ってもね、多くの人はこうなると予想してる人が多かったと思いますが、こうやってね実際に検証してる人は少ないと思ったので、今回は動画で紹介させていただきました。それではここからは以上の検証をもとにナナとジンのおすすめの生物と武器について解説していきましょう。今回おすすめするのは攻撃力を上げつつできるだけ回復量を上げる生物のセットなので、純粋にナナとジンの攻撃力だけを上げたいみたいな人向けのおすすめ装備ではないことはご了承ください。それではまずはおすすめの武器ですね。で、今回おすすめする武器、まず一つ目が祭霊の剣ですね。これは無難というか、結構ねみんなつけてる武器だとは思うんですが、メイン効果が元素チャージ効率、そして特殊スキルとして元素スキルが敵にダメージを与えた時、無凸の場合4
40% の確率で該当スキルのクールタイムをリセットするという非常にね強力な特殊効果を持った武器になります。まあ、特に7みたいな元素スキルで敵に継続的にダメージを与えれるキャラクターにとっては非常に相性が良くて、すぐにね元素スキルがリセットできるので、祭礼の武器とこの7のね相性の良さっていうのは本当にめちゃくちゃいいです。まあ、これはね実際に使っていただいたらすごく分かりやすいと思うんですが、相性自体はめちゃくちゃいいんですが、いかんせんメイン効果が元素チャージ効率なので、そこがちょっとネックなポイントになりますね。7の場合なんかは元素爆発がそこまで強力というわけではないので、特殊効果とは相性がいいものの、メイン効果が若干相性悪いかなとも思います。といっても星4武器の中でどれを一番おすすめするかと聞かれれば、まあ、間違いなくサイレの剣と言えるでしょう。逆にジンの場合なんかは元素爆発でチームメンバーの HP を大量に回復することができるので、サイレの剣との相性は抜群です。元素チャージ効率を上げつつ、サポート役として元素スキルをガンガン回していくことができるので、ジンとサイレの剣との相性は何よりも相性抜群といって過言ではないでしょう。さあ、それでは続いては純粋に7とかジンの回復量を上げたいという場合、こちらのおすすめ武器は天空シリーズの片手剣、もしくは星4武器の中でもメイン効果で攻撃力を持っている武器、ここら辺がおすすめになります。星4武器で言うとこちらの武器とか、あとはこの笛の剣とかですね、まあ、ここら辺のメイン効果で攻撃力が上がる武器っていうのはやっぱりね回復量が純粋に上がっていくので、まあ、瞬間的な回復量だけを見るのであれば、こういった感じのメイン効果で攻撃力が上がる武器がおすすめになります。逆によく片手剣の中でも強力と言われている残眼試作、ここら辺は物理ダメージバフの片手剣になってくるので、7とかジンとかにとっては若干ね相性の悪い武器になってくるのかなと思います。僕もね最初これ7に持たせてたんですけど、まあ、これはねちょっと後悔しましたね。まあ、といっても回復薬以外のキャラに持たせる分には強力な片手剣であることは間違いないので、まあ、育てておいて損はない武器かなとも思います。はい、ということで7やジンのおすすめ武器としては、祭礼の剣もしくはメイン効果で攻撃力が上がる剣、このどちらかを持たせてあげるようにしましょう。はい、それではおすすめ生物ですね。まあ、ここが一番大切と言っても過言ではないんですが、僕は最初剣闘士4セット持たせてました。持たせてたんですが、いかんせん4セット効果でね回復量が上がらないということが今回の検証で分かったので、僕が今持たせている生物としてはだいたいこんな感じになります。愛される少女セットの2セット効果、そして剣闘士のフィナーレの2セット効果、こちらを2セットずつ持たせてあげて、まあ、残り1枠自由といった形で生物をセットしています。まあ、理由としては本当はね、本当であれば剣闘士のフィナーレのような攻撃力が上がる生物を2セットずつ持たせてあげたいところです。まあ、勇士シリーズと武人シリーズみたいな感じで攻撃力プラス 18% を2セットずつ持たせるみたいなことをしたいんですが、現状ね星5生物では剣闘士以外で攻撃力プラス 18% を持った生物がないので、代わりにこの愛される少女シリーズ、こちらを2セット持たせてあげることで回復効果をプラス 15% してあげています。まあ、こうしてあげることで元素スキルの1回あたりの回復量が現状僕で3063ぐらいですね。現状3063なんですが、まあ、これでも生物のレベルが上がってなかったり、一部が HP になっちゃってたり、まあ、まだまだね育成が追いついてない状態で1回あたり3000なので、ここら辺がしっかりと厳選し終われば1回あたりの回復量4000超えもまあ難しくないのかなと思います。うちのパーティーのクレイなんかは HP が9000ぐらいしかないので、1回あたり4000回復すれば、まあ、12分な回復量なのかなと思います。はい、というわけで今回の動画はここら辺で終わりたいと思います。まあ、7とかジンを回復薬として運用している人にとって参考になる動画になればいいかなと思います。まあ、今後こういったことを検証してほしいとか、ここが気になっているなどがあれば、ぜひぜひねコメント欄で質問していただければ今後検証していきたいと思うので、ぜひ皆さんコメントよろしくお願いします。また今後も定期的に原神の動画、そして生放送も行っていくつもりなので、まだチャンネル登録してないって人はぜひぜひこの機会にチャンネル登録もよろしくお願いします。それでは今回の動画はこの辺で終わりにしましょう。ご視聴ありがとうございました。